流行に乗らないことこそが特別な存在になることの秘訣だ。どうもジャミヤです。今日もバーサスカズの解説をやっていこうと思います。じゃあ見ていきましょう。テトリス戦ですね。このツマはおそらく DT4 かな。 DT4 ですね。はい、 DT4 で、相手も DT4 で、同じタイミングで打ち切って、若干だけど相手の方が早かったかな。しかし、こちら、右側の2列目がちょっと埋まっていなかったんで、Tスピンダブルになっちゃいましたね。まあそこはその無理に埋めようとすると、地形が悪くなってしまうので、まあ無理に埋めて地形が悪くなるぐらいなら、ダブルで妥協してしっかり打ち切った方がいいですね。さあ、エスティティックマジック打たれて、打たれて、どんどん火力を送られてるけど、まあ、直列で下穴来ているんで、問題ないですね。その後穴バラだけど、まあ、しっかり掘れるでしょう。総裁当たって、LJ イリュージョン、LJ イリュージョン。さあ、ここで相手が総裁外していき、Tスピンダブルからのテトリスまとめ1。テトリスで総裁当てたけど、バックトゥーバックがついていないんで、穴バラ1ライン、てか、穴バラが来るあれだったけど、まあ、問題ないですね。さあ、エスティティックマジック、相手どんどん火力を送ってきて、先読みで Tスピンダブル。さあ、Tスピンダブルじゃなくて、Tスピンシングルにしてからダブルにした。これ、こう、いいですね、今の Tスピンシングル。まあ、ダブルにすると、速攻外されて、火力送られて、自利品になってたけど、しっかりシングルから、ダブルにすることによって、まあ、2発分の火力が保持されるので。さあ、これ、相手3連発攻撃強い。3連発攻撃強くて、かなり自利品になりましたね。大丈夫か、これ。さあ、Tスピントリプルに構えてる。あー、強いっすね、これは。相手の火力が高すぎる。かなり、3連発攻撃上部まで競り上げられて、さらに大1の、Tスピントリプルが完璧でしたね。まあ、あの上部での Tスピントリプルは辛いな。TSD だったら本当にワンチャンあったかもしれないけど、TSD はもう完全に刺しに来る構えだった。さあ、Tスピンミディでしっかり、バックトゥーバックつけて、地形整えてテトリス、それが、アイミの相手を置きミスしてしまう。 T スピンダブル、おっと、もう一回アイミのミスって刺さってしまう。まあこれはちょっとまあ珍しいですね。まあ、アイミのまあ2回連続でミスるってことはまあそうそうないと思うので、まあ1回のミスならあるかもしれないけど、ちょっと2回連続ミスってしまう、ちょっと悲しい置きミスでしたね。あれは完全に致命傷な置きミスなんで、どうしようもなくて刺さってしまう。さあ、今度は、ちょっとアイミの、たくさん消費してるが、まあ間に合うか。相手 T スピンダブル、受けきれんの判断してから、テトリスはすぐに打たずに、一回積んでから、ホリレンのルートを、確認して、そこから発火しましたね。まあその、一発一発打ってしまうと、もちろんあんまり強くないっていうのはあるんで、しっかり、ホリレンのルートを見つつ、掘りに行くのが強い。さあ、相手 ST テックマジック地獄で、しかし S ミの納期ミスしてるんで、ここで火力は途絶えそうです。さあ、途絶えたけど、しっかり TSD テトリスの地形作って、エステティックマジック。それ、こちら TSD だが、T スピンシングルからのテトリスで、さらに T スピンダブル。さあ、総裁外して、テトリス送られるが、なんとか総裁間に合って、さあ、どうだ、これ。アイミノで掘りに行った。なるほど。これ、いい掘りですね。S ミノ、J ミノまでの掘りで乗るとで、相手ギリギリまで総裁外してから、テトリス、T スピンシングル。どうだろう、テトリスにして、おっと、アイミのミスったか。おそらくちょっとアイミの置きミスしてしまって、刺さっていく。まあ、強気にかなり攻めていたんで、まあ、ミスのリスクはあったんで、まあ、しょうがないかな。あれが、まあ、ミスなく継続して、火力を送ることができれば、有利取れたかもしれないんで。まあ、一応リスクに見合った行動ではありますね。さあ、テトリスよ、2連発送られるが、まあ、こちらも地形っていうか、下穴がいいんで、問題ない。さあ、ちょっと迷って、ジェイミの、間に合わなくて、かなり地形高くなっちゃったけど、まあ、問題ないでしょう。しっかり操作やってて、こう下穴埋めましたね。これはいい判断。今の地形は、その、無理に T スピン作ってしまうと、地形が悪くなってしまうので、ああいう場面の時は、下穴埋めて、しっかり、地形を、整えていくと。結構ね、その下穴を埋めるっていうのは意外に躊躇しやすいので、まあ難しい、地味に難しい技術であるんだけど、しっかりああいう時は埋めてもいいと。さあ、どうだこれ、L ミの、Z ミの、J ミの、I ミのまでの掘り根のルートで、相手は火力重視のバックトゥーバック重視。バックトゥーバック重視の火力ですね。さあ、T スピンシングルか、これは掘りに行く選択にした。
さあ結構掘れそうだぞ。J ミの、エルミの、アイミの、そこに相手が、さあツインパクト2連発に対し、Z ミノのオキミスかな。Z ミノのオキミスが致命傷になって刺さっていく。この試合は、T スピンシングル。T スピンシングルからテトリスをあえて打たずに、J ミノで掘りに行く選択肢が良かったですね。その、バックトゥーバックついてると、どうしてもその、テトリスとか T スピンとか打ちたくなっちゃうんだけど、まあ、しっかりホリレンのルートを見て、J ミノで削りに行って、ホリレンで有利取ったのが、これは強かったですね。あーね、その、もちろんなんだけど、バックトゥーバックも強いんだけど、しっかりホリレンってか、掘れる場面の時は、まあ、しっかりホリレンを意識した方が、もちろんそっちの方が強いので、まあ、ホリレン、ってか、その、ツモを見て、地形を見て、しっかり判断するっていうことが重要になりますね。まあ、今のが、まあ、そういう試合だった最後の。あえてテトリス打たずに、ジェミノで削ったってことですね。それが良かったかな。もう一つ見ていきましょう。まあ、それが一番むずいんだけどね。それが非常にむずいんだけど、それを習得することによって、さらに、まあ、強さが、増されると。さあ、開幕パフェ取って、こう、開幕パフェからのダブルダガー。さあ、地形てか穴もいいぞ。さあ、ダブルダガー打ち切ってから、エルミノ、アイミノと掘っていき、アイミノと掘っていき、その後に、中開けテトリスに切り替えましたね。テトリス打って相手テトリス間に合う。さらにテトリス打って T スピンダブルが間に合う。相手 TST 作って TD アタック強いぞ。さあ、TD アタックで、火力重視だったんで、総裁がしっかり間に合って。さあ、T スピンダブル。ちょっと火力間に合わなかったけど、大丈夫かこれ。アイミノで掘ってって、なんとかなりそうですね。しっかり先読みも兼ねて、総裁分用意して、T スピンシングルからテトリス。さあ、お互いちょっと地形競り上がってて、どうだろう。まあ、5分くらいかな。テトリス、総裁当てて、先読みからの、T スピンダブル。しかし、ジェミノの置きミスでしてしまう。さあ、ダブルリップクリームで、ちょっと、これで不利になっちゃいましたね。さあ、ダブルミラー、ダブルミラーで、T スピンダブル。それをバック付きの T スピンダブルで返されてからテトリスよ。で、しっかり1ラインも総裁外してからテトリスを打たれて、エルミノだけ、ジェミノを削りに行くけど、刺さっていく。これも、T スピントリプルでしたね、最後。ああ、かなり追い打ちの T スピントリプルってやつかな。まあ、強いな、やっぱり、その、ジョブでの TST って本当に、もうダメ押しというか、確実に刺しに行く構えですよね。さらに T スピンシングルの追い打ちもあったんで、これは相手の、刺し方が完璧でしたね。もう本当に、T スピンダブルなら本当にワンチャンあるって時も、TST ならもう完全にもう、どうしようもなくすることができるので、まあ、TST はやっぱり強い。ケースはやっぱ火力高いんで、ね、相手が上部の時は積極的に狙ってもいいですね。さあこれはホリレンノルトで、Z ミの S ミの J ミの、J ミの O ミの I ミの S ミ、T ミのまで強い。しかし相手も11年までホリレンノルトと噛み合って、さらに返されていく。こちらも4列構えてたけど、相手もかなり噛み合ってました。アイミの S ミのと掘ってってどうだろう。ちょっと有利かな。穴的にちょっとと有利ですね。さらに相手ティミノの置きミスしてしまって、しかしあれ、厳しいか、間に合わないか。アイミノを、右側に置いて、ジェミノなんジェミノとかオーミノ速攻で置いて、一応次にゼットミノが来ていたので、あの地形はその、ゼットミノ回転入れの、縦置きの回転入れですね。が入るので、3ライン消しが間に合えばワンチャンあったけど、間に合わずに刺さっていく。まあ相手、もうそれを狙ってたんじゃないかな。しかし、間に合わなかったですね。さあ、T スピン作ったけど、T スピン、ティミノが来ていないが、S ミノ、おっと、ミスってしまったか。S ミノ、おっと、でも、まあ、掘ったとしても、もう1ライン削んなければ、アイミノを刺すことができないので。まあ、多分その間に火力を送って、これは刺し切れてたんじゃないかな。T スピン作ってたところに、これはまあ、ティミノが来ていないのを確認して、即打ちしたのが良かったかな。しっかりまあ、相手を刺せる場面だったら、その相手のネクストを見るっていうのも重要なんで。自分は相手のネクストを、まあ、チラ見はしてます。特に T スピン作ってる時に、T ミノがなさそうな時は、そこもしっかり見て刺しに行くと。さあ、これホリレンノルトで、9連までの10連、11連、12連、12連でバックトゥーバックつけてから、さらに13連目のテトリス。
いやー、これは強烈でしたね。これはまあ、しっかり連組んでって、さらに、堀連のルートっていうか、堀も良かったし、バックトゥーバック最後につけるのがコツですね。連繋げてるとどうしてもまあ、すぐに発火して打ちたいって思っちゃうんだけど、まあ、ティースミンミニつけることによって、バックトゥーバック継続されて、さらにテトリスで火力が増加されるので、まあ、今のは、別に、まあ、バックトゥバックつけなくても、刺さってたと思うけど、一応、つけるに越したことはないので、そういう意識も、忘れないということですね。忘れないように、意識配分をする方がいいということですね。まあ、めったにね、連の途中で T スピンとテトリスを連続で打てるってことはあんまりないんだけど、まあ、そういう場面の時も、一応、まあ、意識をしておこうということですね。じゃあもう一つ見ていきましょう。連でのテトリスは本当に強かったですね。10ラインいったかな。10ラインってことはまあ実質そのパーフェクトクリアと同じ火力なんで、めちゃくちゃ強かった。さあ同じ DT 砲だが、相手はエルミン、ジェイミのミスってしまったか。ジェイミのミスってるのに対し、こちら DT 連なのでこれは強い。さあ T スピンダブル打って、こちらは T ミの Z ミの I ミのまでの堀連。間に合わなかったか。ちょっと間に合わなかったですね。まあ、最後にテトリスが持っていってたんで、これはまあ火力高かったっていうのもあるけど、まあ相手が、ジェイミノだったかな。最初に置きミスしたのが、致命傷になってしまった。さあ、今度は、T スピンダブル。T スピンダブルに対し、こちら DT 砲で、しっかりテトリスにしてテトリス打っていく。からの T スピンダブル。で、ホリには行かずに、T スピンしましたね。さあ、いいものをあげる地獄。いいものをあげる地獄が来て、TSD からの、ここ TSD。TSD でこれ TD アタックになるんで。TD アタックというのは、まあ、T スピンダブルから、T スピントリプルか。T スピントリプルからさらに、TSD が作られる形で非常に火力の高いテンプレのことです。しかしこれかなり競り上がってしまったぞ。大ミノでエルミノで削っているが相手のエスティティックマジック。さらにエスティティックマジックからテトリス来て、間に合うか。間に合っていく。エルミノ、ジェイミノ、間に合って、しっかりそれを総裁外してからテトリスを送られる。TSD 打って、さあ相手今の、なんか若干フェイントチックに限ってきたかな。ホールドして、TSD からの3ライン消しで触ってしまうか。多分今のぴったり刺さりましたね。相手まあ、ちょっとその後置き見せしてたんで、ワンチャンあったかもしれないんだけど、まあしっかり大打ちが、的確だったかな、今の。速攻で3、T スピンダブルからの3ライン消ししてきたんで。もう完全に、もうこれで刺しに行くっていう構えな感じでしたね。さあ、これは削りには行かずに、T スピンダブル、相手が事故っていく。今のは、エルミの置こうとしたとこに T ミの置いてしまったのかな、多分。なんかそんな感じに見えたが、おそらく、ちょっと、ミノを置き間違えてしまって刺さってしまいましたね。まあ、丈夫だったんで。あ、置きミス、一回の置きミスで致命傷になってしまうっていうのが、強気な罪の弱点の一つがあるんでね。まあ、そういうリスクもあるんで、まあ、今のはしょうがないでしょう。さあ、TSD テトリスの構えで、総裁外して、一回削ってから、この一回分連を繋げることによって、バックトゥーバックついてなくても相手に5ラインを送ることができるので、連が増加されているんで5ライン行くと。なんでまあ、無理してバックトゥーバックつけなくても1連増加させることによって、火力が強いと。さあ、総裁外して3ライン消し、でさらにドネイトで T スピンダブルからのテトリスの構え、相手は掘りに行く選択肢で掘れるか。T スピンシングルからのテトリス、さあ3ライン消しで間に合わせて、さらに3ライン消し、それを総裁外してテトリス、さらに相手3ライン消しでエルミの T スピンシングルうまい。その掘りはうまい。大ミノ、ミスってしまったが、大ミノ。大ミノ置いて、Z ミノ、S ミノとワンチャン掘れるルートあったと思うんで、しかし、大ミノがちょっと1個右にずれちゃいましたね。まあでもこれは、相手の耐え方的にはかなりうまかったんで、まあ、大ミノミスってなかったらワンチャン掘れたまであったんじゃないかな。これは、まあ、結構てか、相手のプレイ非常に良かったですね。まあこういうまあ置きミスは結構根に持たずに割り切ることは重要ですね。内容、そのプレイの内容が良ければ結構
その後に繋げられるっていうことが多いので、まあ、内容重視に。おきみつをその根に持ってると逆に、プレイに、次のプレイに支障が出てしまう可能性があるので、まあ、こういうのはしっかり割り切るということも重要になりますね。はい。はい、じゃあまあこんな感じで今日もご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。